ございます。今日は本流に来ました。最近雨がずっと続いてたんでできない日が続いてたんですけど、やっと少し、それでもちょっといつもより水位はあるけど、濁りもマシになってやっとできるようになったから狙ってるけど、どうやろうね。なんかどこ行ったの私。どっから来たかわからんくなってボタン。ちゃんと抜けれた。いつもはね、この階段登ってくるんやけど、今日は無理ですね。安全第一で。雰囲気めっちゃ素敵やねんけど、これ釣れたら素敵やね。あーでもなんかちっちゃいなんかはいねんけど、なんなんやろ。もしかしたらスプーンとかの方がこれは釣れるんかもね。めっちゃ綺麗なパーマークのヤマメが釣れました。すご
ごい綺麗、イラストみたい。ありがとね。前からやってて思うんだけど、スプーンにしか反応しへん。魚入れてるよね。前なんかいい場所があって、最初スプーンでやってたら結構釣れたから、試しに見直りやってみようと思ったら全然釣れへんことがあって、またスプーンに戻したら釣れて、スプーンだけ連続ヒットするみたいな。でもそれがちっちゃいヤマメやからっていうことでもなくて、25、26、大きいのに28とかやったと思うんですけど、ミノーでも釣ってきそうなサイズや。このスプーンのキラキラがいいのか、何かがマッチしてるのか、いいよね。もう2匹ぐらい釣れたら嬉しいな。またまた、スプーンのカラー変えていきました。